どうぞお進みくださいませ。どうぞこちらへお進みくださいませ。どうぞこちらからご覧くださいませ。こちらが糸を紡ぐ際に使用する原綿でございます。日本でも綿の生産はできますが、量産が難しいため、このような形で世界各国から輸入されています。こちらの原綿は約 225kg あり、糸にしますとワイシャツ約800枚を作ることができます。またこちらの黒い帯鉄と呼ばれる金具を外すと、約6畳から8畳の部屋がいっぱいになるくらいに広がります。この原綿を手でちぎってほぐしたものがこちらです。この中にはまだ細かなゴミなどが含まれています。この原綿を機械の中に入れるためコンベヤーに乗せていきます。それではこちらから5つの工程を経て糸を紡ぐ様子をご紹介いたします。どうぞお進みくださいませ。